今回はこのインプレッサというお車にレカロの、パワーシート STDC というモデルの装着模様を簡単な動画にまとめてみました。今回のレカロシートは、電動モデルとなりますので、バッテリーよりヒューズを介していわゆる抜直電源リレーなどを介しての、作動とさせますので、ちょっと時間がかかっているようではございます。これが取り付け金具で、こちらの方に用意されているシートにスライドレールなどを固定してこのような装着に至るわけでございます。この後お客様には座っていただいて手術検証を行っていただいております。で、股の間から手を入れるとスライドのレバーがあります。で、持ち上げて低い方、これか、そうそう、で、スライドです。で、ここの右手のこのスイッチが前側をいじるですね、後ろ側の操作するのに、これで今後ろ上がってますね。で、前に歩き始めました。それでこれがリクライニングになります。で、これがシートヒーター、これがベンチレーションで、アクセサリーオンになるんでエンジンオフにしてしまえばそのまま切れちゃいますよね。ちょっとあとは自分で高さ調整見てください。いかがでしたか。高さ調整があるとしてもやはり初期設定はとても重要な作業となります。またこちらのお客様にはプラス PPL のお試しを行い、お求めもいただきました。それは別の動画に譲りますので、ぜひ検索をしてご覧くださいませ。